いバカはいはい、じゃねえじゃねえ。こんばんは、八神はよあま。お父さん、ただいま。お父さん。お父さん、どこは？パパ？パパ？こんばんは、おきくさん。パパはどこ？大丈夫？忘れてください。パパ、ただいま。お父さん？パパ？お父さん、ただいま。おやじ。おやじ。なんで叱るの？おやじ。パパ、お父さん。お父さん。パパ。パパ。パパ。お父さん。パパ。お父さん、おやじ。おきこ。パパはどこですか？パパ？面白くないパパ。やめて、やめて。パパ、パパ、助けて。パパ、助けて。ください。おきく。9つしかないんで。ください、ください、ください、ください。助けて、ください。